はい、どうも。今日はちょっと本人不在、本人不在っていうかいるけど、姿出さずにやりますわ。うん。まあ別に大した理由はなく。久しぶりにね、ダーツやったらね、もう筋肉痛がすごくって。もうね、化粧できない。右腕上がらないのよ。そう。だから今日はそんな理由でね、顔出しなしでいきますわ。ということで。うん。なんかさ、お知らせでさ、あ、ていうかさ、昨日エイプリルフールでさ、なんかね、あったね、ドッキュンバトルだっけ？これか。ドッキュンバトル。私これさ、エイプリルフールってことも、なんかあんまり意識がなくって、あ、そうなんだ、やるんだ、と思って。で、これ、多分お知らせ来たのが4月1日になってからでしょ？でも私その時点で、夜中見てたから、明日の朝になってから始まるんだなーなんて勝手に思って。まあ、大して読みもせず、何も意識してなかった。でさ、ソニオさんかなんかのツイッター見た時に、エイプリルフール企画だって知って、あ、そうだったんだと思って。騙されてはいなかったけど、危うく騙されるところだったよね。やってくれるよね。やるわけないよね。やるわけないの分かってるけど、こう読んでなかったから、そうなんだって思っちゃってた。私はね、18号さんが一番好きかな。そうだね。ババアも嫌いじゃねえぞ。で、なんかあれだよね。もらったよね。これもらったね。うん。まあ、可愛いけど、何の使い道もないわな。まあ、使いませんね。使うものではないな。記念だな。うん。あとあれだよね。天下一が来るね。いつ来るの？今週末かな？いつ来るんだろう？ちょっとわかんないや。なんか、あれだ！少年変化者が天下一チケット画者に変更するの？でも少年変化者ってこと？中身は一緒ってこと？中身を変えてくれ。名前はいいから。まあいろいろ変わるんでしょうね、きっと。まあ、とりあえず、できる範囲でやるのみ、ですな。あとはこれか。ドッカンフェスが新しくまた始まったね。ちょっと私そんなにテンション上がってない。うん。そしてね、ちょっとこれはね、一回スルーしようかな。これが強いのかな？わかんないんだけど。これ持ってるからでもまあ集めようかな。これも持ってると思うけど。ちょっとこっちまでは手が回るかわかんないな。うん。とりあえずね、ちょっと、ドッカンフェスはやめとこうかなと思ってる。劇場版ボスカテゴリーじゃん。私、劇場版ボスの、なんつうの、カテゴリーの人で、そんなにね、そんなにこう、光る感じの人はいないというか、私がうまくチーム作れないだけなのかもしれないけど、極チームで、ちょっとチーム作るのが下手くそだから、あんまり私には向いてないかなって、勝手に思ってる。で、これもね、まあ別にいいかなって感じかな。巨大化カテゴリーでしょ？使わないかな。思ってないけど私ね、ジャネンバの使い方がまあまあ下手くそなんだわな。地属性だっけ？なんか、ジャネンバ1個持ってるけど、下手くそで使えないんだよね。これ持ってる。これも持ってる。これ持ってない。これは欲しいかな、唯一。でもって感じ。これも持ってる。こんな感じでさ、ちょっとね、ちょっと。これやるんだったら、ちょっともう少しこっち置いたいかなっていう気もあるし、今、石が87個だから、ちょっと今は手を出すのやめておこうと思ってる。ということで、本日やろうと思ってるのは、ドッカンフェスと同時に始まったイベント、これ。闇をさすらう宇宙の壊し屋。たですね。これ挑もうかなって思ってるよ。でね、実はほら、Zハードはね、やった。しかも2回やって、ポタラチームと、フュージョンチームで、1回ずつやってみた。どっちもね、まあ、別に問題はなくいけるけど、ポタラチームだとね、アイテム1回、おばばかなんか1回使ったかな。で、フュージョンチームの方が、そういうの、アイテム使わないし、早かった、少し。だから、私はやっぱりフュージョンなのかなーなんて思いつつ。
あれなんだよね。もう、なんだっけ、HP 回復してくるんだよね。そうそうそう。めっちゃ回復してくるんだよ。そう、だってまだ Z ハードしかやってないから、その後まだ2000ぐらい残ってんでしょ？ちょっとね、どうなるかわかんないよね。そうだよね、これこれ。これはいらないとして、これの分とこれの分が必要ってことでしょ？とりあえずね、今日はね、今、スーパー2、これにやってみようかなって、思うておる。思うておるよ。なんかいつもフュージョンチームだから、今日ポタルチームで行こうかなってちょっと思った。思ったよ。せっかくケフラがね、いい感じに、いい感じだし。そう、フレンドさんにこれ、LR のお借りして、ちょっと待って。怖い。怖いね、怖いね。怖い。ちょっと待って。膝に乗ればいい？落ち着く、そうすれば。はい、どうぞ。ちょっとね、麦田がね、外の音に敏感でね、怖がりさんでね、ちょっとね、うなってるね。どうしようかな、これ。うるさくて聞こえないパターンだな。おなしく寝ててくれよ。よし、進めていこう。私のポタルチームはこれだ。ゴルフリさんはね、ちょっと壁役としてどうしても入れておきたい。で、フォーゴジータもね、ちょっとね、やっぱり、爆発的な頑張りを見せてくれるから入れておきたい。あとの人たちがポタラ。こんなもんかなって思う。まあ、アイテムはいつも通りこれでいいかな。ちょっとこれでスーパー2行ってみようかな。ちょっと厳しいかもしれない。わかんないんだよね。行ってみよう。録画よーし。オッケーね。今、本人映ってないから、ちょっと適当にやったわ。大丈夫ね、動いてろ。って行こう！さあ、行きましょう。はい。ここはね、そうだね。ちょっと記憶を取っていこう。木玉か、記録か。よくわからんの。よし、気力だね。怖い。ちょっとあんまり取れないんじゃないの？ダメだったね。よし。こっちだな。キフラがね、結構避けてくれるから、多分。避けなかったらどうしよう。避けてくれると信じて。どっちにしようかな。どっちにしようかな。どっちにしよう。ないでしょう。よし、とりあえずこれでいこう。わ、いきなりですか。結構食らっちゃった。避けてくれなかった。ちょっと過信しすぎたかな、ケフラを。あ、避けてくれた。素晴らしいじゃん。あ、まだ倒せなかった。まあいいか。いいでしょう。なんかさっき、あ、そっか、絶対なかったもんね。もっと弱かったのか。さっきよりてこずってんなと思ったけど。そりゃそうか。そりゃそうだな。すごいね、これかっこいい。あ、なんかかっこいいな。すごいね。
そうしよう。あ、まだまだか。そう、どうしようかな。どうしよう。まあいいか、これでいいや。よしよし、1戦目からちょっと時間かかったな。さらっと終えたかったです。うん、思ってた。本当に？よし、やばい、これか、こうか、こうかな。よしよし、頑張ろう。え、あ、打てるか。どうしよう。あ、迷う。大丈夫かな。大丈夫だね。 HP がこっちすごいあるな。あ、倒した。なんかオドブリさんはどの戦いにおいてもなんか必ず連れてきたいね。うん、これに勝る壁ってない気がする。なんか、あ、どうしよう。こっちだな、こっちだな。大丈夫かな。打てる、打てない、もしかして。これで打てるのかな。打てないか、ちょっと分かんなくなっちゃったぞ。そうだね、そうだよね、虹のやつはあれだもんね、2だよね、確か。違うって、そういうことだよね。よし、行こう。うん、かっこいい、かっこいいね、やっぱこれが。あ、素晴らしい、素晴らしいじゃん。ケフが一人で頑張ってるじゃん。嘘。こっからだよね、でも。あ、ここはまだか。あ、ここは出ない。HP がすげえ回復してくるやつだ。はーい。どうしよう。ちょっと待って。あ、違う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 。壁的にもなるんだって。そうだね、自身の。あ、もうアタックとデフが 80% アップだもんね。オッケーオッケーオッケー、壁になってくれるから。あ、こっちか、こっちでいいや。これでいこう。うん、あ、打てないかな、彼が。あ、全然打てないや。あ、そうだよね、そうだそうだ、しょうがないしょうがない。トタラの人じゃないもんね、ゴジータさんだけ。これでなんとかなるか。でもこの残り3チャージの間にはちょっと無理かも、私。いいね、よけたよけた。しい壁になってる。やばいな、でもちょっとまずいぞ。え、待って、どっちの方がいいんだろう。こっちの方がいいか、これでいくかね。
待てよ待てよ待て待て待て、まあいいか。いや、ちょっと失敗したかもな、まあいいか。まあいい、まあいい、まあいいよ。どうせここじゃまだ倒せない。音楽はなんかかっこいいね。今頃？今頃だけど。まずいな。ここであれだな。あー、食べちゃう食べちゃう食べちゃう、食べちゃった。ここで戻りつつ、また始まったら戻っちゃうんでしょ。やだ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 よ。ちょっと待って、これしかないな、これしかない。やばいな、これまたすごい戻るんでしょ HP が。やったー、やめてー、そんなに戻んなくてもよくない。ヒヒー、そっか、あっちが早いだもんな。ダメかー。いや、そうなるとさ、ボンゴジータさん3番手にしたのちょっと失敗したかもね。なんでや、なんでだろう。失敗だよね、これ完全に。あ、え、待って、全然じゃん。大丈夫、出てくれたらよかった。寄ってるね、寄ってる。素晴らしい。それだけで十分だよ。いやー、ちょっと待ってー。エンドさんがやってくれるでしょう。待って、でも打てない。待って、打てないじゃん。しょうがないね、しょうがないしょうがない、諦めよう。避けてくれることだけを期待して、キフラがね。いい、いいじゃんいいじゃん、打てなくてよかったよかった。うまい、ポジティブー。よしよしよし、待った、一回カメラが切れる。よし、六感覚醒がここで決まったのはとてもよかった。うん、行こう。精一杯言うててください。よしよしよし、素晴らしい、頑張って。うん、よし、見せてやろうぜ。オッケー、キキン。わ、バッチリ、素晴らしい、さすが。え、あれ、あれ、ちょっと待って、あ、ここで終わり？あれ？これスーパーじゃなかったっけ？あ、スーパーだよね。え？あれ？ 3 戦目じゃなかった今。あれ？ちょっとわかんないや。待って待って待って。ちょっとね、途中でカメラをあれするのに一回止めちゃったから、ちょっとわけわかんなくなっちゃってるのかも。
どういうこと？どういうこと？よかったりしてもらえた。もうスーパー2は初見でクリアなりました。17分かかってるね。あ、でも間カメラをあれしてるのがあったから。うん。まあまあまあ、そこは。ちょっと待って、今、Z ハードやってんのかと思っちゃったよ。4戦目に入ってたわけね。3戦目で、6チャージで、いけなかったから、そっから4戦目に入ってたんだね。で、私、そっからまだ5戦目まであんのかと思ってた。なんでだ？見たよね、これ。そういうことね。オッケー。うん、問題ない。問題ない。なんだ、まだね、この先があると思ってちょっとビビってた。ちょっとビビりすぎたな。うん。そうだね。私の初めてのポタラ、初めてかな？わかんないや。やったっけ？あんまポタラチームで戦ったことなかったかな？あったかな？なかったかな？ちょっとわかんないや。ま、ポタラチームも、LR ベジットさんを作ったことにより、ケフラを手に入れたことにより、だいぶ、厚みが出てきて、ポタラチームで戦えるようになってきました。フュージョンチームも、うん、卒業かな？嘘、まだ使うな。うん。多分ね、これね、フュージョンチームで来た方が早かったかもしれない。そっちでもやってみようかな。うん。もう一回フュージョンチームで今度やってみようと思う。うん。ということで本日は、闇をさすらう宇宙の壊し屋、ターレス、宇宙一のクラッシュや襲来、スーパー2、いや、長いなんか。どこ読んでいいかわかんない。まあ、いや、スーパー2、初見でクリアできました。ということで、